ベロ出てるよ。来た。あら、ベロ。いた。はい、おくっちょり。寒いね、寒いね。大丈夫。そうですね。ちょっと鼻息も、そうグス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 いつも言ってて、なんかちょっと最近血が混ざった鼻水がちょこちょこ出てて、塊が出るんですよ。ですね。その鼻水とかは海っぽい感じなんですかね。そうですね。産んでるような感じですね。わかりました。そうすると体重ちょっと4日から病院が空いてるので、2週間お出しして1日1回してたら、多分足りるとは思うんですけどね。ああ、なるほどですね。はい。2週間でお出ししてみましょうか。ちょっと以前はお薬は 1種類とか、前の子は1種類をしてたんですかね。ですね、注射器の中にお薬こう入れてもらってたので、ちょっとはっきり覚えてないんですけど、わかりました。はい。そしたらちょっと普段我々が行っているお薬を準備してお出ししますので、ちょっとそちらでまずしてみましょうか。よろしいですかね。はい、わかりました。よかったね。
はい。聞いた。お利口さん。今日は泣いてるね。大丈夫よ。大丈夫よ。聞いた。聞いたくん。頑張ろうね。よく見えんけど。頑張ろうね。調子よくなるよ。大丈夫よ。聞いた？おはよう。もう終わりました。はい。もう白いのが良くなってきたね。はい。お疲れ様でした。はい。